個人クイズ話すると、うん、新陳代謝。新陳代謝の？何飲んでくれる？ああ、美味しい。飲んでくれるかどうかで決めるわ。飲んでくれるってやったらどうする？いや入れる。好きな人には毎日おはようとお休みを絶対送るはるかです。最近韓国でできたアンパンです。おお、そして今日のゲスト、友永香里奈でーす。イエーイ。先日ね、ムードベスタン共演させていただいて、はい、もうすごく盛り上がって、いい企画でした。で彼女に怒られてる。なんであんな嬉しそうにベスタンしてる。まあ前回そのサリナちゃん動画出ていただいたんですけど、もう今回の企画はですね、超ガチガチガチドッキリのマジックメール企画。はい、ね、春樹海の付き人はしっかり忠誠心があるのかモニタリング。サリナちゃんめちゃめちゃ美人なんですよ。でこの間 の, そのヌードデスタの時に、まあ、付き人もね撮影同行してるんですよ。嬉しそうだと思うね。嬉しそうでしたね。嬉しそうみたい。はい、そんな中でそのサリナちゃんから付き人のねでインスタグラムにアクションがあったら、うん、どうですか。嬉しいですよね。で今日はですねサリナちゃんに付き人に対してデートに誘ったんで、ね、ちょっと誘惑をしてもらおうと。まあ、それでも行きたいよ。もちろんもちろん。で、まあ、大切なのはただビジネスで大切にしたらほうれん草なんです。なるほど、もちろんもちろん。はい、でやっぱりこの YouTube を通して出会ったな、うん、サリナちゃんとご飯行くのを、まあ、報告はするよ。もう普通はしないとダメですよね。逆にしなかったらちょっとさもうなんか怪しいよ。首まだあるよ。あるよ。で今日のねまずミッションいきます。はい、今から実際にねもうガチでサリナちゃんの SNS で、うん、まず付き人に対してアクションしてる。まず第一ミッション、いいねテロ。いいねテロ。まず俺だったらもういいねありがとう。まず DM 送るよ。 SNS だって開いたらまずいいね見るもんね。いいねいいね。しかもさそれがさそのサリナちゃんの顔写真でバーって埋まるわけやん。これ好きなんちゃうんかなるよね。勘違いする男は。そう、そんで、まあ、向こうからこうアクション来たら、まあ、いいね返してくるとか、うん、DM 来ると来たらおもろいし、うん、でもこれ来なかったら来なかったで、次ミッションサリナさんの携帯で付き人のストーリーとかにちょっとコメント返そうと、うん、あ、この間撮影一緒にさせていただいたサリナですみたいな、付き人さんのゲスト見つけてました、付き人さんって面白いみたいな。いやいやいや地獄やな。まあ、そんな感じで来たらさ返す。いや返す、それは返さないと逆に失礼じゃんと。そうそうそう、逆にでも返して、まあ、何個かやり取りさせてもらってボラリーする。付き人さんよかったら LINE 交換しませんって俺それ怪しいと思わない。その時点 で、ね、僕あのこの携帯ねこの LINE 使ってない携帯があるんです。でこの携帯をこうサリナちゃんの写真にして、うん、サリナって名前でプライベート LINE ですって言って、うん、LINE どうすんなんか変な写メとか送ってきたらどうすんの。全部晒すよ。地獄すぎるわ。彼にとって企画はどっちかに転ぶと思う。ね、好感度上がるかもしれないですね。好感度がもうボロボロ下がるか、うん、めちゃめちゃ上がるかだと思うんで、でも僕は最近ね、もう彼も付き人になって1年間、うん、でも成長していったと思う。今後、一番大切なのは女性のスキャンダルです。ガーシーに晒されるかもしれない。そういうリスクヘッジとか、今からね、やっぱ身につけていかないといけないと思うんで、うん、そういう感じでね、早速ね、今日の企画やってみます。しょっ。ちなみにですね、YouTube、TikTok、顔出ししてないけど、なぜかインスタめっちゃ顔出してる。モテようとしてる。モテようとしてる。はい、こちらですね。はい。いきますね。怖い。怖すぎるわ、これ。エロや。怖い。もうこれで、ちょっとね、ちょっと待ちましょうか。わかりました。はい。でちなみに今どんなストーリー上げてるかもちょっと見よう。人生を人生を変えるために必要なのは覚悟のみ。人の心を動かすために必要なのは熱量と行動。かっこよすぎるだろ。あっ来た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 。この景色を見ると東京に出てきた当初の記憶が蘇る。最初はこの高層階からの景色を見てただ単に興奮していた。今はこの景色を見ると胸が熱くなり背中を押される感覚になる。何回も同じ景色を見てると当たり前になってしまいがちだけど、この景色を見ると今の環境に心からありがとうと思える。かっこいい。なるほどね。もう1年ぐらいしてこの景色手に入れたとか書くとね、俺の街だな。今日は12時間更新してないですね。12時間は彼は携帯を触っていない現状です。あ、なのでですね、サリナさんが写真集が発売したという3月25日発売のサリナさんの写真集の見どころは衛星女優っぽくない表紙にしたくて、うん、アイドル感もある、うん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 、女性でも買いやすいよ。じゃあ一番お気に入りはどれか。お気に入りはでも表紙ですね。ああ、いい。確かに新しいサリナさんって普段見せないサリナ。ついたついたついた。おっと、あー来た。あ
ほど待ちました。やっと来た。ついにデッサンの時のですよね。はい。わ、聞こえてて。わなんて言わん。何をわって。耳っぽいやろ。今ニコニコしとるやろな。インスタ見ててすごく笑顔もらいました。ありがとうございます。よし。はい。おお、記録！記録！記録！まだ東京出てきて1年なのよ、友達だったから。サイダちゃんどのくらいですか？え、でも5年くらい。あ、5年です。はい。嬉しそうやな、性格悪いな、本当に。すごい貫禄あったんで、東京に慣れてる方かと思いました。私のフォークスは友達になってほしいです。お、待って、先に来るかもしれない。待って、先に来るかもしれないよ。正解来るよ。すごいな、攻撃。すごいな、一回待ちましょうね。いっぱい笑顔、笑顔の宅急便、いくらすぎます。料金はおいくらですか？マジ地獄やこれ、本当に地獄や。なんて返すと思います？僕はサリナちゃんだったら無料みたいな。俺もそうかよ。嬉しい。おっと、すごい嬉しい。お互いが引き寄せられましたね。よかったらご飯行きましょう。こっちがさ、その前にまだ開始まで4分くらいでしょ。サリナちゃん、やりとり4分でご飯誘いはどうなんですか？あ、でも、カイプンの顔があるから、もし本当に言われたとしたら、カイプンにとりあえず言っていきますけど。あ、料金プラン来ましたね。料金プラン、はいはい。サリナちゃんは、特別プランに加入していただいてますので、料金は元払いなので、全国一律無料になります。早速ご飯誘ってきますね。何が好きですかって聞くね。ご飯とか行ってくれるんですか？付き人さんは、なんて呼んだらいいですか、ね、今。ちなみに付き人さん何が好きですか？あ、名前って何て呼んだらいいですか？一律無料。嬉しいです。嬉しすぎます。何かでお返ししますね。えへ。キドカド、はい、そうまだね、はい、おー名前なんて言ってくると思う。トルサー。いや、僕は本名のサトルでサックンとか。いや、トルサーですよ。さすがにサックンはちょっときつい。いや、俺はサックンやと思うな。ぜひ行きましょう。夜遅い時間とかでも行ける系美女ですから。僕はパクチー以外なら何でも好きです。あくまでやっぱ業務時間帯は行かないよっていうね。そこはね、夜遅い時間とかって何時のことなんですよね。大体10時ぐらいまで仕事してるから。あ、今活動トルサーなのでトルサーでもいいですし、本名でもうやだ。一律無料でいつでもどこでも海外に行っても電話でも笑顔届きます。あ、お返しは受け付けてません。まあ、まずはね、トーク力だね。トーク力が全然違うね。今までの回数で一番楽しいかも。楽しいけど、やっぱこれ自分に来る可能性あることを考えると怖いな、もう SNS は。じゃあなんか偽名の本名を、本名やってほしいよ。カイコちゃんとか。ダメ、バレるバレる。カイコちゃん、虫かよ、お前。私だけの呼び名がいいので、サトミヤンでもいいですか？何時って言うと思います？で、10時ぐらいじゃない？でも10時とか11時に誘われるんですけど、どうなんですか？あ、全然。嘘、はい、おでもこんなすぐにご飯誘うってことは、他の女の子にも誘って、うん、で、思うよね、うん、で、思うよね、うん、まあでもまあそうなんでしょうね。でも、遊んでる感はないんですよ。フォロワー100万人行くまで禁酒にしてるんですよ。そこさ、飲みそうそこ俺内緒で飲みそう。そこは測りたい。そこはショックやね。怒るまであるよね。これ一回あれですね、飲めますかっていうのもね。私お酒結構強いんですけど一緒に飲んでくれますかとか、そこでいや僕はお酒飲めないけど楽しませれますとか言ったらかっこいいね。それかっこいいね。かっこいいね。僕はちょっとかっこいい訳があって、うん、そうしてほしい俺は。どうする、めっちゃ飲むよ。マジ本当にコカボも行くよ。マジ本当に企画が変わって飲んだ瞬間に乗り込みに行くとかなるかもしれない。もう企画が変わって、ね、お前とか55分になったら LINE 交換します。どうする、そこからご飯の企画が始まる前にさ、毎日50通とかなんかどうするの。ツンデレ感出します。おはようとおやすみは言いますよ。
ちゃんと最悪だなマジで。こうやって言うけど、そんなに頻繁には取らない。隣にいるのに来る可能性あるから。お、来た。案の定怒られた。ネムネム可愛い。佐藤にはいいよ。いいんかい。誰もそんな感じないが唯一無二だね。もちろん出勤する出動する僕 TS と同じで大画面で映るだけどね。じゃねー。きれい。すごい。もうライン。うわ、ラインですね。ラインですね。事務所の人も見るかもしれないんで。ああいいねいいね。うん、私から電話しちゃったんですか。事務所に見られちゃうかもしれないんでよかったら LINE とか聞いてもいいですか。ちょうど LINE しようって言おうとしてました。おお来たよ。で今 LINE の方登録させていきます。佐藤には発見。ということでね、今日からちょっとしばらくね、サイニャンが佐藤にやっと LINE させていただいて、はい、まあ食事の方までねちょっと組みながら、うん、都度都度ねいろいろ探りながらやっていこうと思います、ね、じゃそういう形でマジックメール仕掛けていこうと思いますんで楽しみにしててください。ありがとうございました。サリナちゃんからさっきインスタで DM いただきました。なんて月別さん見つけたみたいな感じ。そうね、見つけた。で、うん、モテてまいりました。すごっ。素敵なご縁。最近モテてるやん。モテてますね。うん、写真集も出たっぽい。あ、そうなんですね。うん、買った方がいいですか。そういうなんかアピールってした方がよくない。こう何も言われてないのに発売してんだよね、ゲットとか。まあ仲良くなっていろいろ繋がってきたみたいな。はいはい、そうですね。で向こうがチューしようって言ったらするやん。するします。試合したい。まあでもどうなんですかね。あんまりこうなんかインフルエンサーとか、うん、そういうなんか有名な方となんか試合って、うん、まだ僕のレベル。謙虚謙虚。タイプではある。いや、まああんまり顔覚えてなくて実際。ああ。そのインスタグラムでまあ見させてもらったんですけど。可愛かった。可愛かったですね。可愛いよな。はい。カイさんのホテルからのこう夜景というかまあ景色を乗っけてて、それになんか共感の DM いただいてすごい共感しました。へえ。だからまあ。はい、ついにやってきました。マジックメール、今夜月人の実態が暴かれます。はい、でサリネちゃん、扮するハルキがね、月人と約3週間にわたり、すごすぎないか。毎日ね、毎日本当に毎日あのメールをさせていただきました。気になるのは、はい、まず一つ目、うん、月人は100万人行くまで禁酒っていう約束があるんですよ、はい、なるほどなるほど。でもこんな可愛い子に一緒に飲むって言われたら揺らぐだよ。いやいや、もう飲みますよ、大体は。で、まあそこに対して一緒に飲もうって話をするわけですよ、はい。そこはですね、はい、徹底的にちょっとスルーするんです、飲まないとは言わない。でも飲むとも言わない、一緒に朝晩飲んでくれるっていう感じで言っても、うん、その辺はスルーするんですよ。そこはもしかしたら鉄板を通すかもしれない。いくつか気になったので言ったら、サリナちゃんの写真集をこの間見せていただいて、サリナちゃんとご飯行くとは 言ってきてるんで、うん、まあ、ご飯行くんだったら、うん、写真集ぐらいやっぱ買った方がいいよ、うん、話を。私で持ってきた。あ、持ってきた、持ってきました。でもあの、あれなんですよ、買ったよって。こういうのも送ってくれた、うん、で、あとまあ、こうサリネさんにこう写真をもらって、うん、こう今日のオファーサリネだよみたいな、うん、送ったら、うん、ちゃんとねオファー取るさーみたいな感じで、サリネもね、月見くんね、誕生日やった、うん、でまあ、こうやって誕生日だったっていう連絡を、まあ、サリネさんにしてくれるわけです。月見くんがおねだりしてくる疑惑が出てたんで、ちょっと僕ちょっと一回カマかけてみます。はぁ、佐藤さん誕生日おめでとうみたいな、うん、私もお祝いするから任せてみたいな、うん、欲しいものある、あ、欲しいものめっちゃあるけどって来たわけです。で、いや欲しいもの聞かせて聞かせてみたいな、そしたら、うん、欲しいもの聞かれて答えるのあまり好きじゃないみたいな、強いて言えば、うん、ディオールの革を今狙ってる。はい、でも一番欲しいのはサリニャンの笑顔だよ。まあまあね、はい、一応さらに、うん、ディオールの革ってどんなのなの。はい、一応ね、僕は、あ、ディオール可愛いみたいな、うん、おそろでも来たよ、ピンクとかってあるのかなって、可愛いよね、おそろとか最高やね、うん、ピンクあった。はい、みたいなやり取りを毎日のようにさせていただいて、いや本日ね、うん、ついに今日月人くん来ます、はい、月人くんはサリナさんとね、うん、ご飯とか思って来てるんですけど、うん、思わぬね、今月人くん8時半に来てって言ってるんですよ、うん、で我々45分前に一応ね、はいはい、このスタンドして45分前の前の撮影してるんですけど、うん、入り口の前にずっと月人の車あるんですよ。
でも一応こんなに有名な方が2人でご飯行ってくれるわけない、うん、多分お誕生日会とかが今日あるような気がするって感じてらっしゃる、はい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 、でも聞いたら実際2人じゃないですか、うん、そこであれやっぱりこれガチなのかなって多分思ってたので、はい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 、そういう形でねちょっとやっていきたいなと、うん、いや楽しみです、はい、ゲスト浜崎真央さんです。イエーイ、お願いします。いやー嬉しいですね。今回の企画なんですけど、いやドキドキしますね。ドキドキしてる。あーおいおい、お久しぶり。すごいね、ここ行けたことない。ない。え、座んなよ。いやいやいや、あハグから始まらない。あ、確かに確かに。酒飲む？これは、うん、ノンアルコール。え、なんでよ。いや、俺 TikTok100 万人行くまでお酒やめてるの。ダメ？今日だけ？今日だけ？もしかしたらあれかもしれんけど、うん、え、さっきもとりあえず飲んでいい？一緒に飲みたかった。いや、俺もそのあノンアルコールがアルコールやと思って飲んでるから。いや、俺もそのあノンアルコールがアルコールやと思って飲んでるから。どういうこと？あと40万人や。あと40万年。そう、今60万年だから。うーん。死ぬほどお酒好きやから。うん。でももう10ヶ月飲んでない。すごい。守ってんだ。そう。自分からやってて。そっか、よかった。よかったよ。何飲むの？ウーロン茶。うん、ウーロン茶。え、梅酒は？あー、でもさ、梅酒はお酒に入んなくない？入るでしょ。え、入んないよ。入るよ。ジュースやん。まあね。うん。ダメ？これをさ、うん、俺がこの約束を破ってしまうとさ、うん、毎回こういろんな葛藤があるわけですよ。大先輩から、うん、あ、ダメやってなって、うん、誕生日だよ、うん、それももう、いや、誕生日。え、誕生日の時も一切飲まなかった？へぇ、でも全部断ってた。テンション下がってるやん。だって、今日ぐらいは一緒に飲んでくれるかなって思ってた。まあ、お任せみたいな感じだ、コースは。どうしたい？飲んでもいい。何が食べたい？サリン。あサリニャン食べたい？うわ、でもさ、うん、俺さ、こう対面でさ、うん、ご飯食べるようにさ、うん、横並びでご飯食べるの好きなの。え、いいよ、隣来て、隣来て、前の楽しみにしてて。いや、俺もめちゃくちゃ楽しみやった。ずっとこの日のこと考えてたもん。嘘、私も考えてた。なんか、すべての出来事、すべてのこう毎日のさ、うん、こうやっぱり仕事をやる中でさ、うん、あと何日。私も私もなんで16やねんみたいな、うん、もっと早く会いたいやろみたいな。でもね、結構ちょっと詰め詰めだったもん。乾杯乾杯。お久しぶり。ほぼ初めましてやけど。なんでよ、初めましてじゃないけど。いやいや、まあまあ、でもあの時はさ、だってさ、喋ってるもんね、うん、まああんまり。びっくりしたね。なんで DM 来たら見つけたとか言って見つけたんだって。2月からブランディングし始めた。おー、TikTok100 万人行くまでは顔出ししないって、うん、TikTok も今もずっとそれやってるモザイクかけてんのけど、うん、謎に包んでるからこそやっぱりさ、うん、みんなさ、付き人さんってどんな顔なの？あー、みんな思うわけ、うん、想像力は確かに膨らむ。だからあんまり露出すんのもなと思って、うん、ブランディングせんかったけど、うん、だいたい分かっていてさ、うん、TikTok の層と、うん、Instagram の層と、うん、Twitter の層と、うん、YouTube の層全然違うと、うん、住んでる人たちが、うん、じゃあ、まあ、ある程度露出しても大丈夫かなと思って、うん、で、ブランディング春1回の付き人スマイルスーパースターの、うん、職業映画の普及っていうブランディングをし始めて、うん、今1ヶ月、2ヶ月ぐらいか、うんうんうん、でもサトネアンの露出が増えたら見る女の子が増えてやきもち焼いちゃうって言ってください。でもさ、これからさ、どんどん露出をしていくわけじゃん。これでサトネアンがどんどん人気になっていったらちょっと私寂しい。なんでやん、なんでやん。もうさ、TikTok ライブずっとやってるけどさ、うん、毎日、うん、死ぬほどファン今もついてきてて、うん、嫉妬するよな。私じゃあさ、サトニャンさ、うん、私の好きなところ3つ教えて。もうスタイルがまず完璧、うん、言うことが可愛い。LINE とかでさ、そんなこと言うみたいな。あ、誰にでも言ってるんやろなっていう感じがあんまりないよね、うん、それが好き。ああ、あとは言わすなって、なんでそんなこと言わすの。普通に恥ずかしいだけやから。で、逆に3つ。あ、3つ。顔、まず顔でしょ。お、顔。声、声でしょ。声、あそこ、あと、あそこ、あそこは知らんやろって。想像、想像で、想像でもう脳内で言ってるから。脳域してる、脳域してるから。ちなみにさ、
さ、うん、なんで、うん、カイ君の付き人になったの、うん、ポジティブ本読んだんだけど。あ、読んだ読んだ。カイ君のさ、うん、好きなところってどんなんだろう。俺と似てるところ、俺と似てるところ。最初に見た時に、うん、あ、なんかすごい俺とそっくりやなって思ったんよ。それもちろん顔も体型も違うし、うん、全く別系統の顔やと思うし、うん、やねんけど、うん、なんか多分自分のことイケメンやと思ってるんやろなっていう、うん、俺も自分のことイケメンやと思ってるし、なんか笑顔可愛いし、うん、チャラそう。俺もチャラいし、うん、チャラかった。チャラいし、うん、俺も猿やったから。あ、セックスに対してはもうめちゃくちゃ研究してきたんや、今までずっと。私付き合う前からエッチできないとか言ってるやつマジ人生損してるなと思ってて、なんならそれがもう全てみたいな、逆に、うんうん、そこの相性全てじゃないみたいな。まあ、いやでも創作料理なんかあんま食べたことないよ俺。嘘、普段何食べてんの。普段はもうだって車の中でサラダとかしか食ってん。嘘、もうそうなん、ようやく困難店とか、うん、まあ、そういういいところは、うん、東京出てきて、うん、まだ2回とか3回とかしか行ってないから。じゃあ一緒に行こう。行きたい全然会ってくれへんよ寂しかった。寂しいニャンニャンって言って。寂しいニャンニャンって言って。寂しいニャンニャン。怖い私だけお酒飲んで熱いのなんか尺やな。いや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 、俺も熱いよ。俺という人間が熱いから。俺という人間が熱いから。私と LINE し始めてたら他の女の子とエッチした？ね、私とさ、はい、やり取りしててさ、うん、他の女の子とエッチした、うん、した。ねえ、したんかい。おい、私してないよ、撮影でしか。いや、それは嘘つきたくないじゃん。うん、ね、でも正直に言ってくれるのはすごい嬉しい。私、機能した、プライベートで。もう帰るじゃん。なんでよ。そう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 。絶対絶対そう。はい、じゃあ目見てて、目見てて。うん、嘘だよ。昨日してない。ああ。もう何頼んだらいいかわからんくなって思ったわ。じゃあもう一緒に飲もう。お酒。お酒強いやろ。いや、俺車で。代行したらいいやん。家どこ？家は。なんで今一緒に言おうかな。来たいのかなと思って。家に。じゃあ飲んでくれる？いや。飲んでくれるかどうかで決めるわ。飲んでくれるってやったらどうする？家入れる。ちょっとむっちゃ悩むわ、それは。だってさ、守ってきたんやで俺、うん、いやでもまあその正直で、うん、正直ベースで話すると、うん、新陳立ってる。新陳立ってんの？やだ、かわいい。だからずっと話してる。もし、うん、今後一緒に、うん、まあ、共にする女性と、うん、もし出会ったら、うん、まあ、その女性とだけは、うん、その特別お互いの秘密としていいかなって思ってたのはある、うんうん、もうでもここで一緒に会ってる時点で秘密やん。じゃあもう今日起きたことは全部秘密やん。そうなったら二人だけの秘密になるやん。カメラ、何ってどんだけ気にしてんのカメラ。ドッキリとかじゃないから YouTube？探してみよ、なんもないから。なんもないから。飲む、うん、何飲んでくれる。あ、母乳。母乳出ないけど。確かに、うん、で、何飲む。大根呼ぶか。大根呼ぼう。普段は何飲むの。普段何でも飲むよ。もともとさ、ヒップホップの世界に住んでたん俺は。おう、ヒューマンビートボックスのアーティストって言ってたやん。あ、すごい。おー、うん、おー、うん、Hello YouTube。 うわー、ヒカキンさんや。いい、盛り上がってきたっていうのをやってた。へえー、すごい。プロでやってたからさ。うんうん。シャンパンは行き過ぎ、飛ばしすぎじゃない？飛ばしすぎ、うん、ハイボール、うわぁ、マジか。めっちゃ久しぶりやで、お酒。いいじゃん。はい、ハイボール、うん、OK。 え、本当にハイボールは飲める？全然飲める。ハイボールください。はい、はい。ハイボールになります。ほら、やっぱり。あとちょっとだったのに。
いやでもこれは強いよ。いや頑張ったよこれは。いやこれ。いやそんないい思いしてたの？今回の曲やっぱりこれから俺たちはもっと大きくなるからで、やっぱ付き人の注目度も上がっていくと、そんな中で付き人のスキャンダルがでっかくなってる、はい、一番大切なのはやっぱガーシーもそうだし女性問題、その中で俺との約束をしっかり守れるのかっていうのを検証しようっていうのです。酒飲むかな酒を飲むのかっていうのででもあそこまで言われたら飲むよ飲むよあれは飲むよ、ね、あれは耐えたね。もう頼んでしまったら時点でアウトする。いやでもまあ頼む前の最後ボイスパーカッションした時はうわ話ごまかしたと、いけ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 と、そう俺らはもういけいけやったわけ上で。でもやっぱ何がいいってうまいわ演技が、まあまあまあ、全部うまいんよ。もう何のみたいでボリューム強い。友達に、ああいやおかしい、ああこれは絶対、今日僕ツイッターでも一瞬書いたんですよ、ああ今日の会食は何がおかしい、ああ絶対騙されてる、16日がもしかしたらなんかサプライズ誕生日会になるかなって一瞬考えたんですけど、自分を生徒化させるために運命の女性と出会ってる。いいよ、うん、もうでもここの時点で3回中からでもらったから。そうやろ、俺は怒るって言っとったからね最初から。絶対怒るぞと。いやいやいや、これは怒るとかじゃなくて、しっかり約束を守れるかの検証だから。 なるほどね、よかったです。インスタグラムから DM が来て、うん、LINE にしようって、うん、事務所がどうこうやって、うん、LINE にしようって言って、うん、LINE 教えて、うん、そこで僕人入れ違ったと思ってたんですよ。 DM 最初の DM もこの人、あの時にもうおった一緒に。でも早いよ週3回。いやでもやっぱり好きになっちゃうから止められない気持ちはありますから、ね。でもその3回ちゃんと受け止めてたのも偉い。いやそこでいやいやいややめてってなったら全部バレると思う。じゃあ嫌ってこと？いや嫌ではない。じゃあということでね、はい、ちょっと待ってこれ YouTube 出るんだ。頑張ったと思うんで、そうだよ。今からクイキリとバースデー開催しますんで、はい、ありがとうございます。